プからディズニーランドに行きまーす。イエーイ。あれって急に回すんだね。なんで？回しますよとかって言えばいい。そんなのないですよ、私のチャンネルは。今日はディズニーランドリベンジということで、ちゃんと、前日、前日ぐらいにチケットも買って絶対に入れます。嬉しい？まあ嬉しいですけど、前回はねものすごい晴天に恵まれてますけど、はい、今日ちょっと小雨がパラッと出しました、はい、もう雨降ってきてしまってですね、ちょっと雲行きが怪しいですけど、でも大丈夫、私と K は晴れ女と晴れ男だから大丈夫なはず。でも今日も私は、ね、ミッキーのやつを着てるけど K は着てません。私はちょうどリベンジということで、前回と同じアウターとジーパンで、中だけちょっと色を変えました。私全く一緒だ、前回と。上着が増えたぐらい。だからリベンジだから、まあ、前回の映像も全部ミックスで使える。なるほどね、前回のとつながりがつなげれるように、でまるで1回しかディズニーに行ってないかのような編集にすることもできるってこと、はい、もう上がってるけどね、前の動画でも。前はさ、お土産しか買えなかったからね。でも今日は絶対行けるけど、雨降ってきちゃってんな。レストランにずっといるしかない。やだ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 、乗り物乗りたい。でも私絶対に帽子買うから。あなたもだから帽子、私帽子持ってますね。あなた帽子それ置いてって、私は買ってあげるから。いやいやいや、お願い、これだけはお願い。これだけは本当にもうトレーナー着なくていいから、それはもう諦めたから。帽子はもうだ、もう変な、もうキャラクターもちょっと私かぶったことないですから。いや、かぶってお願い、それだけ約束。もうメガネとかかけなくていいから、お願い、その帽子だけ。それが嫌なんですよ、メガネとかもかけないから。だから帽子だけ、帽子だけでいいから。だからケイと私が帽子プレゼントする。まあ、プレゼントするから、チケットも全部、カード全部、私のカードで買ってるわけです。あなた自分で全部購入したみたいな。あなた全部自分でやってるってことね。はい。ちょっと天気がね。でもさ、やっぱそれぐらいのがいいよ。それぐらいのがいい。みんなだってもうさ、やっぱすごい天気だと混むじゃん。でも、私は3日前ぐらいのチケット買った時点ではもう三角だったからね。だから私も無理かなと思ったんだよな。でもなんか見ましたけど、1月の10日からまたなんか新しい催しになったりするわけですよ。あ、ミニーちゃんになるって。確か10日ぐらいから、ミニーちゃんの全部がピンクみたいなってなるんだよね。それが良かったな。前回もこんな時間に行かなかった？前回は10時ですよ。10時に行って11時にもう出たんです。そうだった、はい、駐車場だけ払ってね。で今日遅いじゃん、いつもより。いや、あなたのなんか別に11時半に出ましょうっていうぐらいだから、あんまり急いでないな。いやいや急いでるよ、だってできればもう8時ぐらいに行きたいとか。いや8時はあなたが起きないからさ、なかなか。しかもだってさ、入るときに並ぶって言ってたじゃん、けよ。入るときさ、開演時間に行くと並ぶって言ってたじゃん。そう、だからこれぐらいずらした方が、あの前回みたいにスーッと行けるかな。そう、それだからちょっと昼ぐらいに行けばいいかな。そうでしょ。でもお腹すいたな、私も。本当に私もパン食べちゃったわ。私ディズニーに行くと絶対胃もたれする。で、もう胃もたれしすぎて辛くなってきて、なんか座りたくなっちゃうね。気分的に何が食べたい気分？ディズニーランドで何を食べるっていう気分はないよ。なんで？あのチュロスぐらい。なんかディズニーランドでまともなランチとかディナーをしたっていう経験俺一回もない。美味しいよ。あ、モバイルオーダーできんの？ディズニー。どういうこと？モバイルオーダーできんだって。なんかスタバのモバイルオーダーみたいな感じで。知らない？ネットで頼んでそこに行けば座って食べれる。いや、もうそこに行けばもう並ばずに食べれるってこと。事前に立って、そうそう、立ってっていうか、まあ食べ歩きだよ、食べ歩きのもの。ちなみに今レストランは昼時だからね。そりゃそうだよ、こんな12時に行って12時にまだ飯食うやつなのにね。
一番いいのは3時4時で食べるのが一番いいって。でこの飯時は乗るんだよ。逆にね。そう、並ばないんだよ。これで入れなかったらやばくない？これで入れないってことはないじゃん。だって購入したんでしょ。したはず。わかんない。それがあなたが購入したのが1枚かもしれない。あ、チケットあります。チケット。あ、よかった。ねえ、ピスタチオポップコーンがあります。俺ピスタチオは好きだけどさ、そんな何でもかんでもピスタチオにすれば喜ぶと思ったら大間違いですよ。なんで？それはあなたピスタチオ好きじゃん。ピスタチオは好きだけど。あくまでも一番好きなのはピスタチオの単体ですよ。いや、そうだけど、あとそれにかき氷がピスタチオになってたりとか、うん、そういうことならいいですけど、すべてね、うん、何でもピスタチオにすればいいってもんじゃない。じゃあピスタチオポップコーンはダメってわけ？まあそそらないよね。じゃあブラックペッパーとかは？まだポップコーンだったらブラックペッパーとか。カレーもあるよ。醤油バター、チェダーチーズ。ポップコーンをそこまで今欲してないもん。ポップコーンもさ、最初はいいよ、うん、だけどどんどんこの全部食べなきゃいけない気持ちにこう駆られてしまうじゃん。手が汚れる食べ物好きじゃないもん。俺ダメなの、意外と手が汚れるのが好きじゃない。確かに。だから私がひたすら K の口に入れてあげたら食べるってことでしょ。もう意味が分かんない。チュロスありますよ、チュロス。シナモンとアップルキャラメル。あとメロンパンもあるよ。あとリトルグリーンマン。今の中だったらメロンパンが一番。ああ。私、スモークターキーレッグ食べたい。あ、照り焼きチキンレッグでもいいけど。到着しましたよ。今度こそ絶対に入れるよね。入れるだって、入れるようにしてるんだから。では、行ってきまーす。じゃあね、バイバーイ。ただいま帰ってきました。どうだった？久しぶりのディズニー。いや楽しかったですよ。だってさ、あなた豚の飼ってるじゃん、ね、はい、いや豚の飼ってるっていうか、まあちょっと寒さに勝てないものが。私ね、はい、あの K がもっと早く帰ると思った。こんな遅くまで、うん、まあ、7時半ぐらいまでもっと夕方に帰りたがるかと思って、こんなエレクトリカルパレードを全部 K が見たがると思わなかった。いや、どうせならやっぱりパレードは見ないとダメでしょ。満喫しましたよ。しかもさ、ケイあんなにポップコーンいらないとか言ってさ、私のハチミツポップコーンめっちゃ食べたよね。あれはしょうがないでしょ。半分以上あなた食べたよ。何が一番楽しかった？真ん中にドナルドとかが出てくる映画館。そう、あれなんだっけ、映画館みたいなやつ。そう、あの出てくるやつね。あれケイめっちゃハマってたよね。2回見たもんね、あれ。まあ2回見ましたね。あの匂いになったりとか。あなたあそこ寝てましたよ、2回目。いや、私は、いや、私正直1回で、あれ好きだけど、1回で良かったんですよ。あ、2回目寝てましたね。でも、あなたがどうしてももう1回違う角度で見たいって言うから、はい、もう1回行ったじゃないですか。違う角度で見たつもりだったが、列が前に、前から2列目の真ん中でしたから、確かにね、その前は後ろ、前から19列目ぐらいの真ん中だったんで、うん、真ん中が前になっただけでしたね。そう。そうなの。だけどさ、やっぱさ、距離で違ったよね、全然。違いましたね。あれやっぱりちょっと後ろの方がいいね。うん、私、近視だからさ、もう近く出てくるとボケボケなんだよね。
あなた禁止なんですか？私禁止だから、あの近くにビヨンって出てくるじゃん、 3D メガネで、あれもうねボケボケなの、ドナルドとかが前に来ると。ああ、私それ知らなかったです、あなた禁止。私禁止だよ、だから近くの見えないもん。私はね、あのね、あれが楽しかったよ、あのステージの。あれ良かったですね。あなた寝てたよね、あれ。寝てたっていうか、まあ心地が良くなって、あれ寝てましたよ、あなたほとんど。いや、あれはね、寝てました。あの美女と野獣の隣にあるパレードをね、予約して、はい、めっちゃ楽しかった、私、あれもね、ミュージカルみたいで、うん、なのにあなた寝てましたよ。寝てたっていうか、まあ始まる前にちょっと寒かったのが暖かくなって、ちょっと始まる前から眠かったんですよね。爆睡してたよ最初。 K はこの私とお揃いのこれ被ろうって言っても、やだやだ恥ずかしいとか言ってたくせに、もうエレクトリカルパレード寒くて、あの私が待ってる間、じゃあ買ってきてあげようかって言ったら、豚買ってきてって言うからね、買ってあげたらもう気に入っちゃって、気に入っちゃって、気に入っちゃってっていうか、暖を取るということです。寒さめっちゃ暖かくないこれ。でもこのここは寒いよ顔はね、そりゃそうだけど、耳がさ、めっちゃ暖かくない？耳はあったかくないと。いっぱい乗ったよね。ジャングルクルーズ乗って、ミッキーの音楽会乗って、スプラッシュマウンテン乗って、で音楽会乗って、そう、え、音楽の前に、あ、スモールワールド行って、あ、いつスモールワールド行って、で音楽会もう一回行って、でその後はミュージカルみたいなの見て終わり。Kは美女と野獣乗りたかったんでしょ本当は。新しいもんだから一応ね。そう、美女と野獣乗りたかったんだけど、140分待ちとかでファストパスもすぐ売り切れだったの。私たちは本当何も知らなすぎて、ファストパス制度もよく分かってなかったんだよね。だからもうファストパス取ろうと思った時にはもうほとんどなくなってた。でも結構満喫したかもな。もう一回行きたいって思う。当分大丈夫かなと思うんですよ。なんで？でも行ったから次は C 行きたいなとかさ。いや、まあ今のところ大丈夫だな。いや、私 C 行きたい次。でもあと絶叫乗りたかった。次は C 行こう。でも楽しかった。めっちゃ楽しかった。もう一回朝になりたい。撮っていい？熱く。楽しかったね、本当に。いい思い出になりました。じゃあまた次は C に行こうね。タランタタランタタッタッタ。タランタタランタタッタッタッタ。